はい、今日もあなたと百姓天国、本日は12月15日曜日ということでね、はい、もうちょっとなんですね。4列、これ3715マルチね、7列ですから4列をずっと巻いていってね、そして反対側に来て今3列をやって、もうあと半分で終わりというところでね、ラジオ聞きながらやったんですけどね、そういえばと思ってもう一個ね話したいことがあったんでね、それを思い出したので、腰が痛い。何を話したいかというとね、私今年の春にね、本ちょっとね、あれいつだったかな、3月か4月だと思うんですけど、世界的な名作と呼ばれる本がありますよね。それが初めて単行本化されてね、その著作権の関係なのかよく知りませんけど、今までねなかなか世界的ベストセラーと言われる本の中でね、単行本化ができなかったっていうものが単行本化になったっていうことでね、単行本でこんな厚いんですけど、それでもやっぱ1000円ぐらい、1000いくらだったかな、1200円なんで、文庫化したかといってね結構高いんですけど、一回確かにね、あこれいつか読んでみたいと若い頃からね思っていて、結局今までなんかね読んでない本ってあるじゃないですか。例えばヘミングウェイの作品とかね、あとまあカラマーゾフの兄弟とか、そう一連のそういうね人類史に残る文学作品ってあるじゃないですか。皆さん読まれたことありますね、カフカとかね、いろいろで、僕は結構ね20代30代、まあ特にまあ大学をね、私7年も行ってフラフラしてた時期があったんで、その時は結構ね本読んだんですよね。その時に僕は10代の頃はずっとスポーツやってたので全く本なんかあれですけど、20代のその時にねフラフラした時にたくさん本を読んだんですね。はい、でその頃からねこうなんかいわゆるそういう名作と呼ばれる本っていっぱいあるじゃないですか。でその中で100年の孤独って知ってます、皆さん。マルシア・ガルケスさんね、いわゆる、中南米コロンビアのね、まあいわゆるそういう国民的英雄というか、まあねそういうトルストイとかと並ぶ作家さんなんですけど、その中で100年の孤独っていうね、まあ世界的なベストセラーがあるんですけど、これがね今年の3月か4月に文庫本化になるかっていうなるということをなんかネットで見てね、で買って読もうとしたんですけど、なかなかやっぱりねこれ結構ね途中で挫折する人が多いんですよ。で私ねトイレに置いてあるんですよね。トイレに本棚がありますので、トイレで本を読むことが多いんです私ね。普段はパソコンの前におりますね。パソコンの前にいたらパソコン仕事をしてるんですけど、トイレに行った時だけはそうやってね本読んだりね、トイレの目の前に書棚がありましてね、そこでこうある中にその、ま、ガルシア・マルケスの100年の孤独ね、やっぱりなかなか進まないんですよね。うん、面白いかって言われるとね、まだそこまで行く、まだ3分の1も読んでないんですけど、だね、なかなか半年かかってなかなかちょっとねっていう。でその話でね、たまたまちょっと今朝かな、朝なんか YouTube 見てたら、この100年の孤独を初めて全世界で初めて、まあ、壮大な物語なんですよね。100年にわたるある一家のね話なんですけど、いわゆるまあ開拓時代のね、でそれを初めて映画化するということで、でそれをどこがやるか、はい、ネットフリックスですね。皆さんそういうのに入ってます？私ねそういうのに何も入ってないんですけど、なんかね真田広之さんの将軍とかがすごくね今年エミー賞を取ったということでね、あれもネットフリックスですよね。だからまあ今やねその映画とかドラマの中心にネットフリックスがなりつつあると。で要するにねマーケットが全世界ですから、莫大なそのねその資金お金が捻出できるということで、今回のその100年の孤独っていうね、それも非常に大掛かりね、その莫大な資金が投入されているようで、今までなかなかねその開拓時代から100年ということで、そのまあおそらくお金がかかるんでしょう。だから今までなかなか映像化できなかったのが、ネットフリックスによってね初めてそのいわゆるコロンビアですよね。コロンビアって言ったら皆さんね、まあ
いわゆるそういうドラッグ関係のね、どうしてもそういうもうイメージが多い中で、初めてそれ以外の超大作をね、ネットフリックスで、作るというようなことでね、あもうそういう時代に入ったんだということでね、すごくね感慨深いなと思ったんですね。でそうやってね、まあ一つはその僕も60にね、来年60になるんですけど、いつかねそういうふうにこうもうちょっと落ち着いたらね、もう人生の終盤に入ってきてるわけですから、いわゆるそのね、その名作と呼ばれる本をやっぱり一度こうある程度一度は読んでおきたいなと思う中でね、そういうのってやっぱり100冊ぐらいあるじゃないですかね。いやそういうのはやっぱりゆっくり早くしないと、だってもう老眼で目が見えないしそんなこともあってねっていうことが一つとね、あとやっぱりそのまあ以前のようなああいうハリウッド映画ではなくて、ネットフリックスね、こういう配信というものがね中心になりつつあるということで、ね、さらにこれがまあテレビのオワコン化ですよね、地上波としてのね。でも今や YouTube が中心に なってきていてということでね、まあ皆さんはどう思われますかって話ね。私そういうネットフリックスとか、まあ、そういうものには一切入ってないんですけど、たまにそうやってね、将軍とかもちろん知りませんけど、なんか YouTube で流れてるので見た、あ真田広之さん頑張ってるなみたいなね、こうやって時代はどんどん変わっていってるわけじゃないですかね。そうなんだっていうことでね、皆さんネットフリックスとかでなんか見られてますかね。まあそういう意味ではね、そういうお金が集まるところにどうしてもね、いろんなものが集まってくるわけでございまして、人や物やね、いろんなものがね、情報、さあこれからどうなっていくんですかね、俺もよく分かりませんけど、その中でね、この斜陽産業たる農業はどのようにしてね生き残ったらいいのかっていうことをね、すごくやっぱり考えますよね。僕はやっぱりね、そのすごく感じるのはね、どうしても農業っていうと、あのなんとなくね、まあ今のこの農業 YouTube っていう世界があるとするならばですよ、僕は非常にね危惧してるんですよね。でそんなこと言ったってしょうがないですけど、どうしてもね農業ってそういうイメージでしか語られないので、どうしても隣のトトロになっちゃうんですよね。でそれはいいんですけど、まあそれはね、イメージを持たれるのはいいんですけど、そのなんていうの、なんかそういう古き良きね、まさにあのトトロが出てくるあれがその日本の田舎の農業だとね、いつまでたってもそこからやっぱり抜けきらない限り発展はないわけですよね。で違うこうねことをやっていかないと、僕たちがやってることってあの要素はゼロではないですけど、メインじゃないんですよ。はい、例えばね、普通に大規模で何ヘクタール単位で農業で飯を食ってる人って違うっていうのは分かりますよね。俺たちがやってることは隣のトトロとは違うわけですよね。でそれが中心にならなくてはいけないんですね。つまり普通の仕事として、普通のビジネスとして農業が生き残れるかどうかっていうのが今問われていることなんですよ。決してね、イメージ先行の隣のトトロのようなああいう牧歌的な農業が、それが今廃れていってるってことなんですよ。ですよね。だからそこから脱却して、しっかりとした普通の仕事としてね、普通のビジネスとして成立することをやらなくてはいけないのが